今ですね、バンダル、ブレーネションバンダルスルー川にいます。見てください、これすごいですね、これ。そうスピードしてるよね。いけんな。アメリカの日本みたいだな、やっぱ。まあ日本なんかもやっぱお金ある国なんでね、やっぱりこれだけ余裕、例えばそのバイクで改造したりとか、車改造したり余裕があるわけですね。もちろんタイとか行った時も、改造してるんですけどね、改造の仕方がやっぱちょっとしょぼい、改造するお金っていうのはそこまでかけられないのもあるんでね、ここの国は結構お金があるんで、改造する金が余裕があって、日本みたいな改造するのも結構いますね。